はい、皆さんこんにちは。ファミツアップスターズターザンババゾンです。そしてファミツアップスターズタイガー桜井です。おじさんのようです。はい、よろしくお願いします。お願いします。おはようございます。今日ははい、今日はですね、はい、めでたくですね、水木奈々美ちゃん、重心化いたしました。よっしゃー、着手しました。というわけで、ちょっとね、こんな感じなんですよ。はい、はい、まあ前はアンチ磁力バリアだったんですけれども、うん、光属性キラーがつきましたね。はい、はい、結構でかい、ね、結構でかいですね。カービィからの成長、はい、そして、ストライクショットが触れた敵すべてを吹っ飛ばす。これあれアグナムテックスと一緒なんですね。うん、めっちゃ速いですね。ですな、そうで吹っ飛ばしていく、固定ダメージをガンガン与えていくと。はい、なんで雑魚処理にもボスで大ダメージ与えることもできますという感じですね。そういうことなんですよ。そして、私が守ります。伸ばして伸ばして銀河の平穏はだよ、私が守ります。そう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 、ああ、うん、ブレス、そうブレスがねやっぱね強いんで。ブレスは星6だと2体目ですか。氷河、氷河、氷河、うん、氷河で、あとオラゴン、オラゴン、うん、オラゴン、氷河、あとなんかいないか、いないな、多分ブレスはいないな。で、それにオラゴン、氷河、サラマンダー、サラマンダーはね、フレイム、フレイムです、はい、見てるけど、見てるけどちょっと違うんですよね。違う。して、短距離拡散弾が、これメイン友情と同じ火力でついております。闇、はい、闇落ちしたんですね、うん、そして、そしてはなかったね、うん、というわけで、はい、じゃあ今回挑戦するのはロキ。ロキ、はい、今重力バリアのね光クエロキが来てたんで行ってみましょう。はい、これひよこがね魔法陣じゃん。そういえばひよこ注意、やべえ。そうなんですよね。ドゥンドゥン、あ、これマルチだからコイン多いやつっすよ。やったぜ。でもロキエスランさあちょっと結構真面目にならないとむずいよ。難しいかもしんない。じゃあ、早速じゃあ行ってみましょう。ウェイス、じゃあ次にブレスもね拾いながら行ってみましょうか。ブレスで拾おう。うわあ、はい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 、武力すごいよ本当。やっぱ進化を発揮するのは、ガン好きの時ですね、うん、そうだね、うん、弱点とかボスに来てるからね。キラー強い、キラー強いですね。普通に攻撃力ちょっと低いんですけど、まあ、キラーもあるしスピードが速いんで、うん、結構カンカン力もある方なのではないでしょうか。それは生放送で見たアイアン、アイアンマン、アイアンマン、おー、オッケー。いつの何話をしました。あの、トガキ TV っすよ。あ、そう、ハルクメイクした時っす。いた、来ました、さい、なんか、あれ解禁しましたよね、なんか単発だけ。そう、まず、そう、それで、そう、奇跡の奇跡の引き読みして。そうそう、じゃあこれ、ナナミに当ててみましょうか。うん、だから、1ぐらい溶かしてくれるかな。お願い、はい。おお、強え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 、強いね。友情、友情いいね。ブレス多分めっちゃ強いでこれ、うん、ブレスいいよこれ。お、これボスぐらい行きたいな。ここね、ボスぐらい行くとね、ほぼほぼいいっすわ。やめて、強い強い強い、友情強い、横にならない、横にならない、友情強いね。そうこれね、弱点も確かヒットしてるね。うん、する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 。俺まず短距離拡散が好きなんですよ、そもそも。本当に短距離拡散いいよ。なんか周りもさ倒してくれるからさ、短距離拡散、うんうん、と強い、ゆっくりゆっくり、おい、おっ、本人の力だ。おお、プレスやっぱこの距離だと届かないですね。うん、じゃあ次楽しみますね。オッケー、お、剣、剣もあるよ、剣。いやさすがに抜けないけど、オッケーオッケー。でも近くに寄れない。近くに寄ればね、弱点そこ、あれですね、あのウィンドウガルステージとかはね、相性が良さそうですね。うん、これ、狭いですからね。順調。お、あと5分35。どうでしょうね。35よ。このステージ微妙に削りにくいですからね。さあ、アンチ魔法陣のね、見せどころ。お、強いです、友情強いやつ。強いね、このね、あの雑魚敵結構硬いんですよね、うん、一気に溶かしてくれるのいいよ。お、了解所からのかな、うわ、あれ強い強い、その剣取ってるのがいいいいね、ほんと。これ、お母さんのナナミラック何本ですか。これナナミは見てみよう、ね、5だ、5、なんかだいぶクリティカル出てますね。あ、そっか。さあ、2踏みからの友情めっちゃ出てんだ、友情めっちゃ出てんだ、友情出てるね、威力。我どこ、あった、マックスピルがクリン、これ友情拾いたい。あの距離でも18万出てますね。あ、
スミカンカしちゃった。強いね、キラーが。え、スイスイっすね。これ、うん、強いんじゃない？強いっすね。うん、なんか、もうちょっと実感下りますよね、ここ。うん、雑魚型イメージあったけど、サクサク溶かせるから、うんうん、いいよ。おー、オッケー。やっぱ両、どちらの友情コンボも、ホミキューも効かないし、レザバリも効かないんで、合ってるね。うん、めっちゃ使いやすいですね。おおーすげえそんなとこあんのそんなそんなマッチあんのびっくりだよ、ロックの、うん、あ、もう寄せられて、じゃあこれもすごい、でも寄せられたけどね、その分ね、馬同士は馬同士はね60万も出てるよ、友情だけで。すごい、友情で60万ってね、弱点なくて出ないんだよ、普通。うん、しかもね、もうちっちゃいやつだからね、敵が。てか、これ普通に周回で入れよう、これありですね、これ全然、これ友情で溶けるか、友情で溶けるか、いいね、おいいいじゃん、いいじゃん、いいじゃん、めっちゃいいじゃん、うん、今日神殿で使ってたけど、神殿でもよかったけど、火のね、とかで使ってたけど、そうか、ひときか、そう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 、SS がね、固定ダメージだからあれですよね、コスに決定で与えられますもんね、うん、そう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 、それで、あとなんだっけ、攻撃ダウン、攻撃ダウンじゃない、ワクリン来てもさ、闇の短距離コクソンとかよかった、そっかそっか。めっちゃ迷ってた。あー、3号からの、えいー、 SS が違くないのかな、向こう、これしんどいな。シンドバット、シンドバットですね、これ。あー、見てみましょうか、じゃあしんどいんで、オッケーっす。これのね、打ち方なんだけどね、こういうのがいいですよ、ね、ちょっとずつね、上がっていく感じがいいですよ。あ、ちょっと待って、入れました、すごい入れました、入れましたけど、なんかすごい、なんか、え、なんか持ってったんだけど、うん、なんか倒したね、186万なんか斜めの短距離拡散当たってましたね、そして、それだ、なんか、ちょっと待って、2段階目も見せたいけど、ちょっと、まあ、ザクを片付けてもいいんじゃない、周り片付けてますね、あれ、え、やめて、スピード速すぎない、あぶねー、早いね、あぶねー、スピードが伸びるね、伸びが違うね、そう、怖い怖い怖い、こいつが友情強い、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 これレーザー止めてんのはアイアンマンだよね、そう、アイアンマンがレーザーストップ、1個踏みたい、今オッケー、おーオッケー、ナイス、じゃあミヤボを接待しますか、うん、これ取った方がいいよね、こいつ、うん、取ったらね、いいよ、うん、邪魔、もう友情当たれば入れますね、そうだ、強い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 、あ、しかもクリティカルもしちゃったよ、ひよくり、ひよくり、あ、いい、じゃあ、上げするよ、上げ、2段階目ね、これ、いきます、ちょい上がりで、SS はね、横から、ちょっとずつ上がるか、下から突き上げるかが強くなりやすい、上がっちゃって、さらに、おおー、強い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 、いいね、ほんとアグラックスみたいな使い方だな、ほんと、ね、いいね、で、攻撃ダウンもね、あんま関係ないんでね、うん、うん、いいね、ユニビームは打たずと、打たずね、これ、ユニビーム確かポンなんです、いや、あのね、でも最後の爆発でポン、あ、そっか、130万ぐらいで、確か、さあ、最後 SS で締めますか、よし、じゃあ、やります、リンガの辺を守ってください、じゃないんだからね、おこれいく、あとね、これゲージ持ってけんだよね、この SS って、あ、そっか、なん、バウンドしてる間ね、うまくいく、飛んでかないから、そうそうそう、すげえ、斜め快適っすね、うん、快適、うん、早っ、周回早い、これ水のアンチ重力バリアってさ、もうこれ以上全部出ないと思ったけど、うん、出たね、出たね、これ強いね、固定ダメージ系だから良くない、これ、うん、他のなんかいい感じに、他のアンチ重力バリアミスと差別化できてるなっていうのが、うんうん、あると思います、うまい、やったぜ、おー、しかも S 取れた、これうまい、いいんじゃないですか、嬉しい、いい、いいっすね、ななみ決戦しましょう、これは友情強、君だ、あれ最初に引いた星5じゃん、そういえば、そうなんです、あ、そう、私最初に引いた星5がななみ、うん、なんか思い入れは、思い入れある、はい、あの時はね、貫通タイプでね、パワー型でね、あー、進化ななみのスピード180キロぐらいしかなかったんですよ、そうで、そう、でも遅いのが逆にいいみたいな評価だったの、うん、
あ逆にね、なんかもうアンチダメージオールを持ってないモンスターは全てクソみたいな言われ方してて、あでその時はね言われてたよね、その時は言われてた。でナナミは貫通でいい感じになんかダメも当たらずにいけるから強いみたいな、うん、言われてた言われてた、だったんですよね。でも最初言ってたよね、なんで進化したらスピード落ちんの超最初の進化前がね、スピード速いですからね、うん、なんか結構特殊なモンスターだったわけですね、うん、はい、というわけで懐かしいな、ななみちゃんの思い出でした。はい、はい、まあ、強かったね、うん、強かったですね、リアルに、はい、さあということで、湘南に PC からご覧の方はその辺に登録のボタンがあると思いますので、ぜひになった方は登録してみてください。そしてスマートフォンからご覧の方は下の方に登録のねボタンとか URL とかあると思いますので登録してみてください。あとファミチャットにこの後やってますのでぜひね理解してみてください。ということでご視聴ありがとうございました。それでは次回お会いいたしましょう。バイバイ。